ご覧いただきありがとうございます。私たちはこれから城花線砺波駅へ向かいます。今回乗車するのは快速ベルモンタ1号氷見行きです。ベルモンタ1号は砺波駅を出発し、新高岡、高岡駅を通り氷見駅まで運転されている氷見線城花線を走る観光列車です。砺波駅に到着しました。ここでベルモンタの到着を待つことにします。砺波市はチューリップの球根栽培が盛んで、毎年春には砺波チューリップフェアが開催され、たくさんの人が訪れます。駅構内の花壇にもチューリップが植えられていました。観光列車ベルモンタは主に土曜日に城花線、日曜日に氷見線に運行されます。今日は日曜日なので氷見線を運行しますが、ベルモンタ1号は城花線砺波駅から出発します。折り返しベルモンタ1号となる回送列車が到着しました。観光列車ベルモンタは可愛らしい1両編成の観光列車です。車体の正面と側面には列車の名称である美しい山と海をわかりやすく表現したエンブレムが設置されていました。沿線の自然に溶け込むようにか、ボディカラーは濃い緑色でした。上品なゴールドが帯や窓枠にあしらわれ、優雅で高級感のある外観に仕上がっていました。早速乗車して行きます。入ってまず目につくのは、観光列車にはそぐわない優先座席がありました。車内には南砺市の伝統工芸品稲見彫刻の作品がいくつか展示されていました。山側の席には南砺市を代表する花食投げ、菊などをモチーフにした作品が、海側には城花線沿線からの山々の眺めなどが描かれた作品が展示されていました。車内の座席は4人掛け席のボックスシートと窓側を向いて配置されたカウンター席によって構成されています。カウンター席の方向は氷見線内富山湾の方向の絶景を見るために適した方向に配置されています。ボックス席はグループでの利用に適しています。車内には寿司職人の方が乗車されており、車内で握りたてのお寿司を提供する観光列車としても有名です。ボックス席に1ブロックだけ2人席が設定されていました。こちらが今回私たちが利用した座席です。改造前の車両にあったロングシートや優先座席が一部残されていますが、これらの席は発売されておらず、一時的にくつろぐための座席として使用されていました。つり革の持ち手は高岡銅器をイメージし、おしゃれに装飾されていました。天井の照明などは変更されていましたが、改造前の車両の扇風機はそのまま設置されていました。私たちの座席の窓はとても可愛いサイズの窓でした。9時45分、快速ベルモンタは時刻通りに砺波駅を出発しました。お待たせいたしました。本日はベルモンタ 2ML1 号にご乗車いただきまして誠にありがとうございます。この列車はただいま砺波駅を定刻通り発車いたしました。この先、新高岡、高岡、伏木、天原市、終点氷見の順に停まります。次は新高岡です。またお客様にベルモンタ 2ML 号についてご案内をいたします。この列車の名前はフランス語で美しい山と海という意味を持っており、私たちは言いやすくベルモンタと呼んでおります。また車内をご案内いたしますと、窓のデザインは外の景
ンタ号に乗りながら沿線独自の文化にも触れていただけるよう内装を施しております。またベルモンタ号車内中央にベルモンタ号特製のスタンプ台を設置しております。ご乗車の記念にどうぞお持ち帰りください。ご乗車ありがとうございます。車内の売店では富山の地酒や握りたてのお寿司をいただくことができます。次は新高岡に停まります。トイレは車内に1箇所あります。トイレの配置は元の車両のトイレをそのまま使用していますが、そこそこ綺麗にリニューアルされていました。車両の中央には砺波市の伝統工芸品によるコーヒーカップや湯飲みなどの一品が展示されていました。地元の工芸品を見るのも観光列車の楽しみの一つです。この大きな窓から見る富山湾の雄大な海の風景はきっと素晴らしいことでしょう。砺波新高岡駅間はのんびりとした景色が続きます。ベルモンタの正式な名前はベル・モンターニュ・エ・メールで、美しい山と海を意味するフランス語から名付けられました。まさに美しい山と海の景色を望む氷見線、城花線を走る観光列車にふさわしい列車名だと思いました。優先座席ですが、誰でも自由に使うことができます。今回ベルモンタ1号に砺波駅から乗車したのは1号のみが他のベルモンタ号とは違い運転区間が長いためです。他の列車が高岡、新高岡駅が始発なのに対し1号のみ砺波駅始発となっています。今回の動画では山側の席を取った砺波駅から氷見駅までの車窓の風景を中心に、次回の動画では海側の絶景を望む席を氷見駅から新高岡駅まで乗車しました。また富山湾の風景を望みながら富山のお寿司を贅沢にいただきました。次回ベルモンタ2号の動画もチャンネル登録してご覧いただけたら嬉しいです。北陸新幹線新高岡駅が見えてきました。最初の停車駅新高岡駅に停車します。新高岡駅からも新幹線からの乗り換えの方でしょうか、少し乗車の方がおられました。ご乗車ありがとうございます。ベルモンターニ ML1 号氷見行きです。本日はこの列車満席のご乗車をいただいております。ご注意ください。次は高岡に停まります。愛の風富山鉄道の線路が近づいてきました。まもなく高岡駅に到着します。高岡駅は北陸新幹線開業前は JR 西日本の北陸本線の駅で、以前は北陸本線を走る特急や寝台列車などが頻繁に発着するとても大きな駅でした。現在も広大な駅構内やホテルなどがたくさんある駅前など、当時の繁栄した駅の面影を今でも見ることができます。お待たせいたしました。高岡駅に到着いたします。お出口は車内後ろ右側のドアです。なおこの先高岡駅で高岡駅の構内移動を体験していただけます。高岡駅では駅の一番南側にある城花線のホームから一番北側にある氷見線のホームへ直接入ることができないため、一度車庫線に入り、その後愛の風富山鉄道の線路をまたいで氷見線のホームへと入って行きます。お客さんを乗せて入れ替え線に列車が入るのはとても貴重で、全国的に見ても珍しい体験をベルモンタ号では体験することができます。到着した2番乗り場を出発し、車庫の方へと進み出しました。
これから富山方向にある車庫を通り抜けて行きます。車庫内には氷見線、城花線の機動車たちがのんびりと休憩していました。乗客の皆さんは普段体験することのできない車庫線内での構内移動をスマホに収めていました。車庫の一番奥まで線路は続いており、ベルモンタは一番端まで進んで行きます。このまま次の駅に向かっているような勢いで進んでいましたが、ここに来てようやく速度を落とし始めました。ここで折り返すため、運転手さんは反対側の運転室まで車内を移動します。今いる場所は車庫線なので、すぐ横を貨物列車が駆け抜けて行きました。ただいま運転士が進行方向を変え、次は高岡駅に向けて、また200メートルほど移動いたします。再び列車は動き出し、高岡駅の方向へ戻って行きます。ただし今度は一番北側にある氷見線の乗り場へ向かうため、愛の風富山鉄道の線路をまたいで氷見線のホームへと向かいます。これから向かう氷見線の線路が合流してきました。高岡駅氷見線のホームへと到着しました。高岡駅に到着をいたします。高岡駅から、氷見方面の発車時刻は10時24分です。入れ替えを終え、氷見線のホームに到着してから出発までは7分ほどあります。高岡駅から乗車する人、ベルモンタを撮影する人、氷見線の列車を待つ人で、ホームには結構な人だかりができていました。出発まで少し時間があるので、皆さん先頭で写真を撮影されていました。指定席券をお持ちでないお客様はご乗車できません。10時24分、高岡駅を出発しました。ただいまホームの方、駅のスタッフが手を振っております。ありがとうございます。本日はベルモンタ号、ベルモンタメール1号にご乗車いただきまして誠にありがとうございます。この列車はただいま高岡駅を手込室に発車いたしました。この先伏木、天原市終点氷見の順に停まります。次は伏木です。また今日は地域の観光協会から観光ボランティアガイドさんも乗車しております。沿線の情報を案内しながら皆様と素敵な時間をご一緒させていただきますので、どうぞよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。ベルモンタにようこそご乗車くださいました。私たちは氷見観光ボランティアガイドのどうぞよろしくお願いいたします。今日はすごいね、いいお天気です。海の方にベルモンタ号には観光ボランティアの方が高岡氷見駅間で乗車されており、地元のボランティアの方による観光案内が行われていました。桜咲いてますよね。しばらく単調な景色の中を走行していたベルモンタですが、途中の越中国分駅を過ぎたあたりで車窓右手に素晴らしい景色が広がります。氷見線随一の絶景を皆さんここぞとばかりに撮影されていました。ここから先終点氷見駅の手前まではこの素晴らしい海岸線の景色を望みながら進んで行きます。山側の座席から海側を望むとまるで海の
上を走っているかのような光景でした。観光列車ベルモンタはゆっくりとした速度で海岸線を進んで行きます。氷見線内でも最高のこの景色を存分に見ようと、この絶景区間に入ると山側のボックス席の人たちも立ち上がり、盛んに撮影されていました。天原市海岸沿いの道路にある道の駅天原市の横を通過します。ちょうどこの場所から氷見線を走る列車と立山連峰、そして富山湾を同時に撮影できるので、たくさんの方たちが道の駅からこちらを見ていました。道の駅以外の道路からも観光列車ベルモンタと富山湾をカメラに収めようと、たくさんの人がこちらを狙っていました。しばらくの間この場所に停車するので、ゆっくりと撮影することができます。記念乗車証にはこちらで撮影された富山湾とベルモンタ、そして令和の写真が使用されていました。天原市駅ご降りのお客様は車内にお忘れ物なさいませんようお支度をしてお待ちください。列車は再び氷見駅へ向けて出発しました。お待たせいたしました。天原市天原市です。お出口は左側です。先ほどの停車の後、すぐに天原市駅に停車します。天原市駅で少しの方が降りて行かれました。下車した方たちは先ほどの道の駅や天原市海岸に行かれるのだと思います。天原市駅を出発したベルモンタは終着駅氷見駅を目指します。この辺りは海岸線より少し離れており、住宅街の横を走り抜けていきます。地元ボランティアの方は常に沿線の見える景色をそれは丁寧に説明案内されていました。海岸線を走るときは絶景のため盛り上がりますが、それ以外は比較的普通の景色が続きます。まもなく終点の氷見駅に到着します。砺波駅を出発し1時間12分。ただし高岡駅では駅構内での入れ替えのため20分時間が取られています。今回乗車したベルモンタ1号はベルモンタ号8本の中では一番長い乗車時間の列車でした。高岡駅での乗客を乗せての構内移動や天原市海岸からの絶景など、とても魅力的な氷見線を体感できる素晴らしい観光列車でした。今回はベルモンタ1号に砺波から氷見駅まで乗車しました。帰りは氷見駅からベルモンタ2号に乗って新高岡まで乗車しました。海側の絶景と車内でいただく寿司職人さんの握りたてのお寿司を楽しんだベルモンタ2号の動画を次回投稿予定ですので、チャンネル登録してご覧いただけたら嬉しいです。今回の動画は以上です。ご覧いただきありがとうございました。今後も鉄道、旅行、ホテルの動画を投稿していきますので、高評価、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。コメントもいただけるととても嬉しいです。それでは皆さん、また次の動画でお会いしましょう。